もしも君に会えるのなら、まずはじめにどんな話、もしも君に会えるのなら、まずはじめにどこに行くだろう。街を歩いて好きな映画を見て、駅のホーム椅子に腰掛けて、夕暮れの風に肩寄せて、二人君を何度忘れて知らずにまた考えてしまう。何度君を諦めても、何度君を胸にしまっても、通り過ぎる人並みに紛れ、二人でまた待ち合わせしよう。場所もない、時間もない、ただ瞳閉じるだけ。もしも君と喧嘩をするなら、どんな風だろう。僕も君も意地を張るから、ごめんの合図を決めておこう。そして夜にさよならするなら、どんな言葉二人交わすだろう。電話するよ、また明日、それとも君を何度忘れても知らずにまた考えてしまう。何度君を諦めても、何度君を胸にしまっても、もしも願いが一つだけ叶い、もう一度抱きしめられるならば、この世界のどこへでも僕は君に会いに行くよ。一人さまよい記憶の街を歩く、あの頃に帰りたい、もう一度だけ戻りたい。知らずにまた考えてしまう。何度君を諦めても、何度君を胸にしまっても、もしも願いが一つだけ叶い、も
う一度抱きしめられるならば、この世界のどこまでも僕は君に会いに行くよ。何度も